恐ろしい戦いだった。何者かによってかけられた呪い、襲い来るウルガルムのボスガルムとの死闘、そしてついに訪れた平穏の時。魔獣ウルガルムの脅威は去り、村は救われた。だが俺にはまだ残されたミッションがある。誰にも知られることなく極秘裏にコンプリートせねばならないそのミッションとは。エミリアタンとのデートコースの下見だー。絶対を覆して一体何度目なんだ。世界のどこにある運命を握る鍵は、這いつくばったすり傷も一人になった呼び声も、初めて知ったぬくもりを心臓で刻むトゥリー。ゼロから始める異世界生活、メモリースノー。いつか君と